はるかのザリアルジャパニーズポッドキャスト。はい、皆さんこんにちは。お元気でしょうか？はーい。今回もねちょっとビデオなしの声だけになってしまって申し訳ないんですけども、最近ちょっといろいろ忙しくてビデオを撮るなんでできないと思うかもしれないんですけど、ちょっとできないんですよ。すいません。なんでかな。ちょっといろいろあって、ちょっと声だけです今日は。はい。今日はね何の話をしたいかというと、最近ね超久しぶりに私が会社で日本語教師になる前に普通の会社で働いてた時の先輩、上司だね、上司であり先輩でありっていう人2人、女性と男性で、私よりはねもちろん年は上の方なんですけど、そのお二人と3人でねご飯に行くっていうことがありまして、そう街でね偶然会ったの、先輩に。みたいな、お久しぶりですみたいになって、そうで、そうでカフェの隣に座ってたのねその私のその先輩の一人がね。で突然話しかけられてみたいなって、何年ぶりですかねみたいな話でね、今度ね飲みに行こうよってなって、3人でね、でその時よくお世話になった先輩2人と私3人でねご飯に行ったんですよ。で本当に最後に会ったのがコロナ前とかだったから、5、6年前だよね。5年、もうそんな前じゃないか。5年、4年前ぐらいか。そう。うん。で、その間にね、私、コロナの間に私フリーランスになってるし、いろんなことがあって、もちろん先輩たちもいろんなことがあったんだけど、で私的にすごいいい時間だったのよね。私は今そのフリーランスになって日本語教師っていう仕事になってて、会社で働いてないのよ。でもそのお二人はもちろん会社で働いてるし、会社で働いてるっていうかなんて言うんだろう。会社で働いてるし、その仕事もね、その時のに関する仕事をまだしてるわけよ。で、私全然違う仕事だからさ、正直ね、そのお二人が話す、なんていうの、ビジネスの話が分からなかったりしたんだけど、それもそれで面白くて、全然私と世界が違う、仕事っていうような感じで面白いなと思ったんだけど、その話してる時にすごい、尊敬するなって思った点が、その二人ともね、私より本当に、一人の人はもう、何歳だ ?10 歳以上上なの。15歳ぐらい上。で、もう一人の女性の先輩は10歳ぐらい上なのね。そう。なんだけど、二人ともすごい目標があるというか、人生キラキラしてんの。二人とも。そう。で、その15歳ぐらいの上の男性の人は、今、瞑想、昔からね、そういうの好きだったね。瞑想の時間がすごい好きって言ってた人で、その瞑想がすごい好きでよくやるから、55歳になったら、その人今多分40過ぎなんだけど、55歳になったら、今すごい一生懸命仕事を、すごいもう、バリバリ仕事をしている人なんだけど、本当に。55歳になったら、その瞑想の先生になりたいって言ってて、と思って。その人独身っていうのもあるんだけど、すごい自由に生活してて、仕事も好きでやってるし、もうすごい忙しいみたいなんだけど、好きだからやってるって言ってて、でも、疲れると思うから55歳で辞めて、その後はもう本当に趣味みたいな感じで、その瞑想の先生になりたいから、瞑想の、なんていうの、本当にその歴史とかそういうことを本格的に勉強しているんだね、今。うん。って言ってて、と思って。すごいなと思って。で、もう一人の、今30後半かの先輩、女の先輩も、もう今年その仕事を辞めて、海外の大学院に、申し込んだみたいな。
受かるか分かんないけど受かったら大学院に行くって言ってて、すごいと思って、すごいなっていう風に思ったっていう話なんだけど、何をね思ったかというとですね、やっぱね、人生で目標があるって素敵だなってすごい思ったんだよね。なんか私その話を聞いてて、うんうんって聞いてた。一番年下だしね。やったんだけど、なんか自分の中でその人生、今30、来月で私30になるんだけど、40歳、50歳になった時でも何か新しいことを始めるってすごいことじゃない？私的には。なかなかないと思うんだよね。あんまりいないと思うんだよね。なんか、40、50、60になって新しいことを始めるって、ね、もし家庭がある人とか、だったらちょっといろいろ難しいと思うんだけど、新しいことにチャレンジするってなかなかね、難しいことだと思うの。なんか、やれば簡単だと思うんだけど、そのやるまでがやっぱ気持ちとか、自分の今の環境とか、仕事を変えるとか、なかなかできなかったりするじゃない。ね。新しいことに行動を起こすって、すごくエネルギーが必要だしね、不安もあるしね。でもすごいキラキラしてるなと思って、その二人がね、自分より10歳、15歳上なのに。と思った時に、なんかやっぱ人生、生涯、人生100年って今言われてますけど、そんなに生きたくないけどね、100年って言われてますけど、何かその年齢を気にせずね、年齢にとらわれず、新しいやりたいことにチャレンジするとか、目標を持つってことが素晴らしいなっていうふうに思って皆さんにシェアしようと思って今この話をしております。ね。今、この私のこのポッドキャストを聞いてる方、何歳か知らないんですけれども、皆さんがね。多分同い年ぐらいが多いと思うのね。そう。で、皆さんはね、なんか、今はできなくても、その、年を取ってからやりたいこととかってありますか？あります？私はあんまりないなって思ってちょっと考えてるんだけど、でも小さいことでもいいと思うんだよね。私的にっていうか、私は小さいことといえば、いつかもう一回ピアノを習いたいとか、ピアノをやりたいとか、っていう気持ちはある。それぐらいなんだけどね。めっちゃちっちゃいことだけど、なんかこう強く思ってること。今やればいいじゃんって思うんだけど、ピアノってね、家にピアノがないとちょっと厳しいし、そう。で、今ネイルしてるんだよね、私。ギャルみたいなこと言うけど、私ネイルしてて、でちょっとネイル楽しみたいから、まだピアノはいいかな、みたいな。でもいつかもう一回やりたいと思ってることとか。なんかそういうことを今考えてて、もっと年を取った時に私は何をしたいかなっていう風なのを考えていて、そして見つけたいと思いました。目標ですね。皆さんはどうでしょうか？皆さんはね、まずこのポッドキャストを聞いてるイコール日本語を勉強してると思うんですよね。だから私よりも多分明確な目標があると思うんですよ、皆さん。まずそれみんな本当に尊敬する。前も言ったかもしれないけど、本当に私日本語勉強してるみんなのことを本当に尊敬してて、何か一つ頑張ってることがあって、なんか将来的な目標があるっていうのは、めっちゃかっこいいことだしね、誇りに思った方がいいなと私は思うんですけど、ね。他にね、皆さんもしなんか、自分は40歳、50歳になったらこういうことをしたいとか、何かこう人生のね、目標がある方、いらっしゃったら、ぜひ YouTube とかのコメントで教えてください。私もね、ちょっと大学院に行くっていうのは興味あるの。何を勉強したいかというと、ずっとね、心理学を勉強したいと思ってて、そう。心理カウンセラーとかにも興味があるんだよね。だから別に大学院に行かなくても、心理学を勉強したいっていう気持ちがある。だからね、いつかね、私もね、その風に先輩をね、見習ってね、なんか新しい道ができたらいいなってちょっと思いました。っていう話。はい。ということで、以上です。はい。今日は何の話かな？人生に目標があるっていいなっていうお
お話でした。はい、今日話した話またトランスクリプトを作りますので、私のウェブサイトをチェックしてみてください。あと Twitter、Instagram、YouTube こちらのフォローもお願いいたします。そして前回はね、水木さん、のりこさんとコラボをさせていただきまして、グループ会話レッスンをね、始めますよっていうアナウンスだったんですけど、皆さん聞いていただけましたかね。詳しい情報はね、私のそのインスタグラムとか、YouTube とか Twitter でお知らせすると思うので、皆さんフォローお願いいたします。はい。あと、Patreon こちらのメンバーも募集しております。Patreon では私のブログを読めたりとか、あとはおやすみポッドキャストっていうもう一つのね、もっとなんかカジュアルなポッドキャストを聞くことができますので、ぜひ、はい、参加してください。お待ちしております。はい。あと、会話レッスンとシャドーイングコースの新しい、メンバーも募集しておりますので、興味ある方はぜひ私のウェブサイトをご覧ください。はい。最近会話レッスンね、本当にすごいどんどん新しい方が増えていて嬉しいです。はい。やっぱね、みんな、やっぱコロナが終わってね、やっぱみんな新しい目標ができたのかなって感じだよね。去年から始まってると思うんだけど、それは。日本に住みたいとか、日本に留学したいとか、JLPT、N1、N2 とか、N3 とか、N4 とか N5 とか、合格したいみたいな気持ちがあると思うので、応援しております。はい。そんな感じで、また次回。さようなら。